というよりもう腕でぶん殴ってます。ぶん殴ってますよね。かわしてスピアタックル。これもカウント2です。これがあるんですよね、井野選手。これが日野雄二が言っていたセクシーではない井野勇気の強さ。かつてその身で味わったことのある日野雄二の言う井野セクシー勇気の潜在能力です。まあね、井野勇気も本当に日野雄二を追いかけることで強くなっていきましたからね。一度はね、本当にね、やらせろやらせろとね、一騎打ちを望んでいました。もうずっと日野日野って言ってましたもんね。小林さん、一騎はどうなるかと思ってきたんですが、戻ってきましたね。熱い戦いが。これが日野雄二の求めていた戦いです。ストレート、迎撃した。今度は飯野が迎撃した。ジャンピングショルダータックル。カウントは2。今飯野ノットセクシーが一人で戦ってますからね。いや、もう本当に全てをこう剥いだ後の飯野勇気ですよね。対する日野雄二には大石誠がついている。いけいけとセコンドから指示が飛ぶ中行っていく、行く日野雄二。カウント2だが、誰からも達成がないまま、飯野ノットセクシー勇気は己の力のみでやられてもやられても立ち上がり、悲願の KOD 無差別級チャンピオンになろうとしています。日野がとどめを刺しに来る。これをもらったら一巻の終わり。あ、出たー、ファッキンボム。日野雄二最終奥義が炸裂。カウント3。22分28秒勝者日野雄二。第80代王者2度目の防衛に成功です。守りきりました、日野雄二ベルトを。あ、戻ってきましたよ。あ、フェロモンズ、そうですね。でもまあまあいいのは本当一人でよく戦いましたよね、最後ね、立て直してね。3回目の試合22分28秒。そしてチャンピオンの日野雄二も本当にフェロモンズによって精神をね、ズタズタにされましたけども、これよく取り戻しましたね。そうですね、結果ストロングな試合にしましたもんね、2人ともね。いや、熊谷さん、はい、何か本当に飯野勇気の持っている2つの潜在能力というものが同時に出たタイトルマッチだったんじゃないでしょうか。いやー、やっぱり一時はどうなることかなとも思ったんですけれども、やっぱり最後ある種このセクシーとストロングが、まあ、合体したではないですが、このコスチュームを脱ぐではない方の裸の飯野勇気、そうですね、選手のストロングさを見せていただいたような気がしています。一矢まとわるのある意味、そうですね、裸の飯野勇気見せていただきました。まあ、そして長野さん、はい、それでもなおフェロモンズはフェロモンズらしさを貫き通そうとします。そうですね、やっぱり彼らは彼らの主張があるわけですからね、これで生きてきてるわけですから。いや、まあ日野にとってはこれは本当にハードな防衛戦でしたね、いろんな意味でね。そうですね、チャンピオンにとってもちょっと一皮むけたか。そうです ね一つ大きな大きな山というか、はい、壁を越えた感じなんですかね。やっぱりセクシージャッジマン大石誠があのテーブル暖色ドライバーからよく戻ってきてくれました。いや、いいの、お前ちゃんとやったらめっちゃ強いやんけ、お前
いいの。お前はすごいレスラー。でもな、友達はちゃんと選べ。セクシーが、あえてセクシーという、このセクシーがどういうつもりで私たちをつるんでるかどうか分かんねえが、少なくともこれが E の勇気が選んだ人生だ。つらいなあ。人生を変える瞬間を逃すってつれえな。だがいつもリング上で我々が叫んでることを実践しなければ申し訳が立たねえ。そうだ、つらい時こそフェロモンズを見る。だからどんだけつらくてもケツ出そうな。そして差し当たってこれ割って売店行こうな。ユージ、この生き方で次はもう一度てめえのところにもう一度たどり着き、次は最初からアナル全開だ。セクシー。You are friend. I am sexy. We are せーのフェロモンズ。まあ、いいのかも大人やしな、友達は自分で選んだらいいか、はあ、まあでも、今日見た人、わかるやろ。いいのは、すごいぞ、はあ、普段は何、何フェロモンや、セクシーや、あと何や、肛門や、アナルや、なんか言うとるけども、はあ、なんか言うとるけどもな、ほんまの実力は今日見た通りや。あいつめちゃくちゃすごいね、はあ、ふざけてやってるわけじゃない、はあ、レスラーはああいう風なスタイルでやっててもな、みんなめちゃめちゃすごいんや、はあ、そのすごいプロレスラーが集まってんのがここ DDT や。これからもな、すごいプロレスみたいになったらここ DDT に集まれや。このボケどもが。